はい、今日は本日終了です。今日はちょっとでかいのが釣れましたよ。よいしょ。はい、こんな感じです。よいしょ。はい、これが集合写真です。これが47センチ、これ30センチ、25センチ。この30センチ、25センチは持ち帰り。でかいのは逃がします。よいしょ。こんな感じです。よいしょ。ああ、かわいそうなことしてんの。やばい。やばいやばい。やばいぞ。外れてしまった。魚がかわいそうだ。浮いちゃったさ。あ、ちょっとかわいそうだね。どうしたの。よいしょ。チャポンって言ったかな。チャポンって言ったかなよ。あ、チャポンって言ったわ。多分海に落ちたと思います。かわいそうなことしました。今日はこの2匹、ちょっと神経締めをやってみます。うわ。最初に血抜きで枝のところを切っておきます。これで血が抜けたと思います。よしよし。ちょっとまだ血が抜けてない。よし。で、これです。神経締め。こんな感じです。最初に
この辺に脳みそがあるそうですので、ここにちょっとぶっ刺して、この辺にぶっ刺していってねし。何かな。それでここの目ん玉の真ん中のちょっと上です。こうグリグリってやって穴開けます。こんな感じかな。ではここにこれを通します。ワイヤーを通します。うまいこと入るか。違う。そうか。この辺だね。うまいこと入らんな。あ、今入った。ほら入りました。色が白くなります。これで神経入ります。抜けてないです。ちょっとこうしごいてあります。そうするとこれ家まで2時間このまま持っていっても身が硬直しません。こういうふにゃふにゃままです。神経締めしなくて家に持っていくと硬直して身が魚自体が硬くなっています。もう一つ、はい、これ持って、でもう一つ小さいですけど、グリグリと、あ、ここいいね。今ちょっと暴れてるんで、ここ神経に刺さってると思う。でこれをはいはいはい、このままはい、スーッと入ります。ちょっといかんね、ちょっとずれたかな。はい、これ神経今入って、今ちょっと最後の、はい、ちょっと暴れてます。神経が尻尾まで入りました。ワイヤーが尻尾まで入りました。これで完全に締まりました。神経締めです。これも完全にもうよいしょ、こういう感じです。で、ここまで入ってます。なかなかいい神経締めです。よいしょ。これは今日の夜の塩焼きと刺身にします。こんな感じです。コンパクトになります。
これはヤフーのネットで買いました。1500円か2000円ぐらいしました。ここが中が空洞になっていて、こっちからワイヤーを入れて、ここから出るようになっています。こんな感じです。それじゃあ今日はこれで終わりです。